飲みすぎかな、俺。しばらく酒も一日二日抜いた方がいいかな。ベビー。安静、いらっしゃい。でも、俺、安静のことは基本的に信用してないからね。くせえな、この男って思ってるからね。わかった。調子はいいよ、全然。安静ってめ分かってんだろうな、この野郎。俺に、行儀悪いことしたら、てめえ、しめっかんな。聞いてんのかよ、この野郎。てめえよ。小僧、この野郎。いつも優しくなんかしねえぞ、この野郎。俺はな、わかってんだろ、てめえよ。調子乗ってんじゃねえぞ、この野郎。それで嫌だったら俺の放送には二度と来なくていいよ。な。終わった。行儀悪いの嫌いだから。コメントなんかもうしなくなっちゃったじゃん。ブロックも入れてねえの。聞いてんだろ、てめえよ。こういうやつってよ、信用できねえんだよ。マジで。本当、こういうのが一番信用できねえんだよ。返事が返ってこねえんだ。だから返ってこなかったら別にいいよ。はい。さよならファンだ。ふざけたことやってんじゃねえぞ。お前、めくってんだからな、てめえのこと。おいちゃんをバカにすんなよ。おい。知っててもさ、もう何年か前から知ってるけど、言わない優しさもあったんだけどね。まあ、今頃になって俺に近づいてくるってことはなんかあるんだろうなって。くせえな、こいつって。そうだろ。なあ、3年ぐらいよ。俺の放送なんか来ねえのに、今頃になって来るっておかしいだろ。なあ。なんだよ、お前、いきなりよって。今まで何してたんだよって。パーだよ、ほんとよ。まあ、いろいろありますけどね。もっと他にも、ご提案で言えば。
てめえら何年登ってたんだよ。俺名前言ったろうが、もう俺の放送に来れなくなるぜ。おい。何年、ロムってんだよ。この野郎。ならいっぱいいんだよ。俺全部知ってんだよ。どいつもこいつもよ。ずるいこと考えてんだよ。クソ野郎がよ。もうすぐやめろよ。うん。面白いなと思うけどね。いや、別に記憶力とかじゃないけど。うん。いろんなことが俺の周りで起こったから、俺はそれをもうなしにしようと思ったんだけど、やっぱりこう胸に突き刺さることってあるじゃん。だから、クソだよって思うわけ。うん。あの野郎よ。ふざけんなよ。でも、それを言っちゃったら相手を潰しちゃうから、俺は言わないだけ。だって俺と勝負したって勝てるわけねえじゃん。てめえ面出せこの野郎って、どこ住んでんだって言われたら、向こうはぐぬぬまんじゃん。いかんしろこの野郎って。てめえよ、人のことよって。続いてよ、いじくってよって。てめえどこ住んでんだよこの野郎って。ああ、面出せよ、かごよ。もう、何にもできなくなっちゃうんだよ。刺しちゃうぞ、この野郎。てめえんとこよ。って勘弁してくださいになっちゃうんだから。逃がきゃ耐えるなよ。俺に足の小人言うなよ。酒がうまい。昨日はな、レディース祭りだったからな、今日なんかもう誰も来ねえぞ、レディース。おい、電話ぐらいかけてくれよ。なあ、森ちゃん配信やってんだからよ。昨日ガールズ半端ないっすよ。じゃあ今日もかけちゃおうか。出ねえかな。多分出ないと思う。もうこれ無理だな。このぐらいコールして無理だったら無理でーすって感じ。うん。別のとこ行ってみる？ここ可能性ありそうだけどね。でもこいつ、な
何や。うるせえよ、こんな。いらねえんだよ。バカがよ。次どこ行っか。あ、放送会から消したいだけなんだよ。そうじゃねえの？ラミアと組んでやってんだから。ラミアが上がってくるんだったら、佐野まあ、ね？放送取るよって思ったの。で、バックにゲルゲルがいるわけじゃん。クソ野郎だよな、ほんとにな。うん。残念でした。佐野ちゃん、大丈夫ですから。お疲れ。てめえらみんなクソ野郎だから。頑張って金でも稼げよ。うん。みっともねえな。クソみたいなことやってんじゃねえよ。そんなことしかできねえでよ。もう二度と電話を取ることはないです。電話っていうか、うん。用事ねえもん、こっちからは。あいつらに。あのグループに用事はない。だってゴミだから。あれ、マゼが、やれって言ってんだよ。マゼがバックにいるから、みんなを、緑から何から、野田から、森から、全部、香川から、全部、マゼが、な、手取り足取りやってんの。うん。ゲルゲも。お金もらってんだから、言うこと聞くよね、奴ら。クソ野郎だろ。なあ。あそこの店舗は、全部クソ野郎の集まりだよ。人の店ぶっ壊しやがってよ。あれの、いらっしゃい。まあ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 、みんな、そんな、俺も我慢してんだよ。だから、もうこれで終わったんだから、それでいいや、と思ってんの。うん。もう、関わりねえじゃん。俺が怒ったってしょうがねえかなよ。だからみんなには、迷惑かけてごめんねって思うよ。すんませんって。うん。ごめんね、みんなね。うん。もうちょっと俺がちゃんとしてりゃよかったんだけどね。まあ、それは、どうかわかんねえけど。好きにさせりゃいいじゃん。大ちゃん、いつもありがとう。今日はレディースがね、朝方いないんですよ。
どういうことですか？やっぱりうなちゃんのこと嫌いだったのかな、みんな。愛ちゃん、電話して。LINE。愛ちゃん、いつも仲良くしてっから。かぎれみ、かわいいんだよ、愛ちゃんね。笑わないじゃねえから、早くかけろって言ってんだよ。俺があんまり言うんだから。みんな女子部よ。まあ、かけねえな、かけねえでいいけど。ああ、うまい。もう愛ちゃんコメントしなくなっちゃったよ。電話しろっつったら。なんだよ、お前。もう、バチンって、うなちゃんっつってかけてくるやようなレディースの方がいいよな。マジで。ああ。ぶっちゃったら。必ずまた LINE します。今だろう。そういうね、約束いらないんだよ。俺はね、今か、どうかな。もういいよ。もう二度と俺に LINE しなくていいからね。今しないんだったら。うん。どうせな、この女と思って。いや、そりゃそうだよ。これもめんどくせえなって思うじゃん。うん。おかわり取ってくるよ。うん。もう、いいよ。LINE は、しなくていいよ。うん。めんどくせえし。